ああドライフードをよく食べるようになったの、すごい元気で体重を測ってくれるの、最初あと1日に1回ぐらいはなんかっていうあのやってたんですけど、うん、あの回数がものすごく4キロ550グラム減りましたね。もう1回、うん、チーズ効果チーズ効果4キロ50チーズやめた効果8、うん、もうちょっとね、もう1回4キロ8、まあ、体重は維持されてますね。ご飯の食いつきはものすごく良くなります。あとささみやってますけど、やってます、はい、ささみの方がいいよね、チーズよりも、うん、でも何グラムやってます、ささみ。15、6グラム。あ、それぐらいね、1日、はい、はい、そう、それぐらいしててください、はい、体重が4,850だから、はい、まあ、5キロだから僕らの食べる量の10分の1ぐらいですよね、はい、うん、ささみとってもいいですからね、はい、あのタンパク質をねやっといた方がいいんですよ、もう年齢いってる方は、はい、チーズってさ、その犬用のチーズ？そうです、あのドライチーズなんですけど、ただあの脂肪分とか成分見たら脂肪分が40何パーセントとかって書いてあったから成分見るとちょっと見た方がいいですよね、はい、あの、あれなんですよね、あれ、この子って水源がなってなかったんだっけ、ちょいやろ、うん、今、アイドルバットだよね、水源だよね、だから、そうなんですよ、そこに低脂肪のフードじゃないですか、あれ、はい、一番脂肪が少ないフードなんですよ、はいはい、今食べてるのって、普通のドッグフードよりも、だからそこにさ、わざわざそれやってるのにさ、脂肪分の多いのやってたら、はい、なんかちょっと効果が薄くなっちゃいますよ ね、 ですね、はい、散歩なんかもすごく歩きますし、前は上がらなかったりとか、歩いてもテケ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 遅かったんですけど、最近はシャッシャ歩くんです、うん、あ、いいね、いや、ちょっと若返った、なんかそんな感じです。あ、いいっすね、それはとっても、いい感じでデンタルケアもできてますね。ありがとうございます。全然匂わない。なんかそのチーズをやめて、あの、まあ、もともとそんなに回数とかはなかったんですけど、うん、本当に匂いがしなくなりました。うん、脂肪が。じゃあ、どんだけ食べてたの、チーズのやつ。なんかこんなちっちゃい、こんなやつなんですけど、ね、おしっこしたらご褒美にやったり。そうそう、1日に何グラムぐらい食べたの、何グラム、まあ、な5個から10個ぐらいは食べたんですね。で、それのまあ半分ぐらいが脂肪分だとしたら、まあまあ、まあまあ食べたわけで、まあ、食ってたんだなと思って。そうね、だからこう、胃もたれとか、胃なりにしてたのかもしれないな。どっちにしてもね、こういう飼育されてる子たちはさ、はい、飼い主さんが食べ与えるものしか食べれないじゃないですか、うん、そう、だからそこでさ、ちょっと間違った量をやっちゃうと、はい、それが負担になりますよね。だからその、もし 5個、もし10個食べてたとしたらさ、はい、それを人間に当てはめればさ、はい、10倍、100個食べた方が、5個にしても50個食べた方が、そうですね、そういう感覚でやっていただくといいんですけど、はい、まあでもなしで済むならなしの方がいいですね、はいはい、それよりもあのフード以外でやるんだったらささみとか豆腐とか、はい、白身の魚とか、はい、卵の黄身じゃなくて白身の方とか、そういうのがいいですね。肛門性はやっぱり出ました。この子でもさ、出しやすい方なんだけどね、肛門腺。あ、そうですか、うん、
太ってないから太っされると出すの大変なんですけど、結構出しやすい方ですよ。だからチャレンジはしてもらっても全然悪くはないかなと思いますね。ちょっと保湿してブラッシング、ウェットブラシで、あ、それとあのフードの大きいやつあれば、なければちっちゃいやつ。尿検査は？チンスある？この子の、はい、大きいのもあるので小さいのも出します。あ、はい、これがそう、はい、そうです。